お世話になってます公平日吉です。今日はカーリーたくさん使っていきます。カーリーがねすごい強化されたりとか、あと新形態が増えました。今回水属性のカーリーと火属性のカーリー、このこいつとこいつが増えたんだけど、ちょっとまとめて紹介しようと思って全部入れてみた。いろいろ新キャラ的にはまあ使えるやつが出たなっていう感じはあったんだけど、ちょっといまいち使い方が分かんないから、とりあえず全部ぶっ込んでみたりとかしてまとめて紹介しようかなっていうのが今日の動画のコンセプトでございます。カーリーね、元から結構強かったけど、まあ、闇属性のカーリーの話ね、私が言ってるの。闇属性のカーリー結構元から強かったんだけど、さらに強くなった。この極性のイメ女神かな、ちょっと読み方よくわからないけど、もともといた木属性と闇属性のカーリーはスキルターンが一旦軽くなった。だから5ターンで覚醒無効と陣かな、五色陣が打てるようになったので、それマジで強いね。あとはね、まあ修正されなかったかな。まあそれだけでも十分、やべミスった。ほ、それだけでもまあ十分強いから、まあこれぐらいの修正って感じで。左から2番目の水カーリーはこれ新形態、五色消し強化がたくさん持ってたりとか、あとガードブレイクかな、これがあることによって今流行りの0次元とかがクリアしやすくなるっていう感じ。あとはね、武器も結構強かったかな。既存キャラの闇カーリーの武器が特に印象的だった。五属性強化武器でしたっけ、ちょっと覚えてないけど、それがすごい魅力的だった。だけど私この動画撮るためにボックスの闇カーリー全部進化させちゃったから、もうその武器手に入らないんだよね。でちなみに一番左のカーリーがハロウィンカーリーだね。で見て、ハロウィンカーリーのリーダースキル、攻撃力がなんと 7.5 倍だね。でパラメーターも 1.5 倍っていうことでかなり弱め。でなんで使ってるかっていうと、このダンジョンハロウィンキャラで挑むと報酬がうまいんだよね。だからこうやってリダチェンしていけば報酬うまくなるっていう感じで、ちょっとさりげなく私使ったんだけど、 7×6 にしてくれんの、水属性の代わり。かなりこれでかいよね。しかも3ターンっていう感じで、多色パーティーにとって盤面が広くなることはいいことしかない気がするので、すごくね、なんだろう、今の時代に合ってるというか。でもなんかそのうち来るような気がするんだよね、盤面を小さく 3×2 マスにするみたいな新ダンジョン。だからそれを考慮すると、あとモンハンコラボとかもすごい盤面広げてくれる。これいけるかな、これいけないと結構めんどくさいんだよね。いやめんどくせえそういうのを対処するために、多分コラボとかでも盤面広げるの多いじゃないですか、増やしてくるんじゃないかなと。多分次の流行り、なんか0次元が来た時には流行りっつう か、キーになってくるのはサンリオの、まあ、今使ってるアルジェキティとかでガードブレイクだったじゃないですか。次多分盤面広げスキルかな、なんかそれが来そうな気がする。何次元が来るんか分かんないけど、多分次のめちゃくそめんどくさい系のダンジョンは絶対に、私断言する、ここ予言者になるから。これどうしよっかな、これ使っちゃおうか、バギーくんのやつ。でもここでこれ使っちゃうと、いやーミスったな、こっち使えばよかった。まあいいんだけど、次の難しいダンジョンは盤面広げのスキルを持ってない人は、まあ、ほぼ詰みだね。なんか嫌だよね、でもそういうこのポケモン持ってないと必ずクリアできないですよみたいな感じにしてくるのは。なんか私の場合、やべこれずれてるな、例えば今やってるランキングダンジョンとかだとすごい五条持ってる人を恨んでるね。五条悟が結構キーマンらしいんですよ、他の YouTube の動画を見る限りだと。だからそれを持ってないっていうことでちょっと負けちゃうんだよね、私他の方とランキングダンジョンで競おうと思った時。だからそれですげえ後悔してる、五条取らなかったこと。別に取らなかったっていうか、私その時パズドラなんかやってなくて、それのせいなんだよね、たまたま。だから呪術廻戦コラボのキャラクター何も持ってないの。だからマジで欲しくて五条とか、でも五条なしとかでもいけるみたいな。私結構ランキングダンジョン誠意的に取り組んでるから、情報については結構まあ新しいものを新鮮に取り入れてるんだけど、五条以外の方法とかもあるんだけど、なんかそうすると結構パーティーの幅的なものがめちゃくちゃ狭まっちゃう感じがあるんだよね。だからそっちの方が難しいかもしんない。でこれ色も変えてくれ、めちゃめちゃ上手くない、これスキルとして激うまスキルだと思う。水代わりね、でもあれなんのよ、
スキルターンがすげえ重ために見られてて、なんか汎用性なさそうに感じる方結構いると思うんだけど、実はね、スキチャを2つ積んでるんですよ。スキルチャージプラス。だから実質このスキルターンは何ターンぐらいだ、4ターンぐらいかな、すごい軽いんだよね。だから軽いターンでほぼ 7×6 にしてくれるってことで、かなりいい感じで、ここねちょっと耐久します。なんでかっていうと、今ね弱体化入っちゃってるんだよね。ドロップにも弱体化入っちゃってるし、自分の攻撃力が軽くなっちゃってるから、それのおかげでね、ちょっと多分ここ突破できないから、属性吸収ダメージ吸収のスキル打つのちょっと後回しにします。でこれ回復力間に合うかな。闇カーリー、ハロウィンカーリーのリーダースキルが強かったらこんな七面倒くさいことしなくてもよかったんだけど、なんかハロウィンダンジョンクリアするためにさ、ハロウィンを使わなきゃいけないっていう割には使いますね。ハロウィンのポケモンたちリーダースキル弱すぎないか。うるさい、本当だからだ。いやマジで弱いと思うよ。だって見たでしょ、闇カーリーのリーダースキル、なんであんなに弱いんだろう。え、でもなんか何年前だ、10年前ぐらいの性能してる気がするんだけど、ハロウィンダンジョンのやつらのリーダースキル。いやマジで、なんかリリースされて3年経った後のホルスぐらいの火力しか出ないし、なんか絶妙に微妙だよね。いって、いやーマジか、いかないんかこれ。いってー、こいつルーレット作ってきやがった。私が最も苦手としてる。しかも3個か、まあ、なんとかいこうか。ここちなみにこのパーティーで一度もこれクリアしたことないから、これで勝ったら実質初見クリアってこと。ここ持ってくるでしょ。であと色ないの、何わかんねえ、ない色がわかんねえ。やべ、水ないじゃないこれ。水消した、あれ、いつ消したんだ私。オッケー、むしろありがかったかったわ、ルーレット。これでいこうか。よしオッケー。一応ねこのパーティーオールドロップパーティーって言われてて、だいたい毎ターンオールドロップできる感じになってる。アルジェのスキルもオールドロップだしね。だからもう適当に打ちたかったらオールドロップすればいいみたいな。色がちょっと不服だったらオールドロップすればいいみたいな。多分ねループしてると思う。多分毎ターンこの五色陣作ってくれるから、その盤面が気になるあなた、毒ドロップが気になるあなた、おすすめだと思うこのパーティーマジで。ちょ、参考文献載せときます。でこれでどうだろう。でもね結構火力的にはまあおかわよい感じになっていけるね。オッケー、泥鏡とかもないし。で次がそうね、痛いね、なるほど。で暗闇耐性もしっかり 0% で、これはなんだ、あ、これ戻っちゃうのか。カーリー死んだな。オールドロップのこれ使いたかったんだけど、火のカーリー死んじゃったな。これ多分色あるんで、やばい、使う予定はなかったんだけど、でもオールドロップしちゃえば必ず色はあると。でなんとびっくり平穏鏡、ここはですね潜在覚醒についてるやつでいける気がします。ここかな、どうだろう。で右と左で光持ちてくれればさらによろしいと。 OK、 街が乗りまして、結構せ、いやーまあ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 、アルジェ使えば絶対めんどくせえ、ガチめんどくせえけど、ここ作戦があります。次多分ね死ぬほどドグドロップ来るけど、このパーティー何パーティーだっつった最初。皆さんに3秒時間あげます。でこれで5色決めて、多分ここは突破できる。潜在覚醒でね結構振ってるんだよねこの辺のやつ。オッケー、オールドロップパーティーだからね。だからこの毒も気になんない。バー、痛すぎ痛すぎ。どうしようかな、どのカーリー使おうかな。もうこれ使っちゃおうか。なんか裏スキル溜まるとすごい嫌だしね、水属性のカーリー。なんて言おう、なんかもう闇カーリーって言えないね、水カーリーって言えばいいのかな。そのいろいろ色違いのポケモンたちって今まで出てきたじゃないですか、赤ソニア、青ソニア、緑ソニアみたいな。だからカーリーも新種が出てくれる気がしてたんだけど、今これどうしようかな、これでいいかな。でも闇カーリーが水カーリーになっちゃったおかげ、ちょっと言ってる意味わかるかな、闇カーリーが水カーリーになっちゃったおかげで、なんかもうその筋立たれちゃってる感じだよね。ちょっと伝わってほしい、すげえ伝わってほしい私の言ってること。今まで光カーリーと闇カーリーしかいなかったんだけど、今回のこの闇カーリーの進化によって水カーリーっていうのが、そう水カーリーになっちゃったわけじゃないですか。闇カーリーの水カーリーみたいな、ちょっと
難しいな説明難しい。ちょっと日本語の通訳頼みたいな私で。ここは行ってほしいな。あのね、上限解放してないから21億しか出ないんだよね。だから微妙に火力足んないかも。このダンジョン結構マジで難しくて、ハロウィンイベントのやつでボスか、かなりね難しいと思う。何回同じこと言うんだろう。で最後どうしよう、これ貸したいな絶対。なるほどね。いやこれ何秒になった、嘘、9秒、9秒あればいけるくね。でもうーん、ちょっと頑張ります。いかにこの最速ルートでやるかが大事だよね。こうかな。まあ9秒長えな意外と。うん、ちょっと下手っちだけど、まあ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 、これで半分までいってくれればパーフェクト。 7×6 の方がありがた、いけるね。 OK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  で最後、なるほど。次何してくんだっけ。さあ軽減スキルを片手に戻ってまいりました。最悪、マジで最悪。水カーリー溜まっちゃいました。でも逆に5、6番目の方がいい説あるね。先に打っちゃって、ちょっと微妙なのでここ打ちます。こいつをで指何秒だろう。あのね、指が著しく、でも 7.5 秒あるのか。昔なんか 7.5 秒じゃなくて4秒パズルだったからね。これで組めなきゃ、まあヘッポコヘボスケよ。こうこんな感じかな。はい、これで多分耐えられると思う。半分ぐらいいってくれるとかなり嬉しい。さあ行こう。いやー昔そうだよね、それぐらい少ない秒数でカーリー組んでたんだもんね。思い出せるわ。ここは何でしたっけ。そうだよね。だけど待ってください、オールドロップパーティーよこっちは。舐めてもらっちゃ困るね。でここ使います。まあ一回行こうかこれで。いやマジでカーリー、うわー、嘘、なんでカーリーこれ消せないだけしか解除できないのかしら。おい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 